彼らが武器で私を傷つけるとき何を感じるのかしら。 상상해본 적 있어? 친구도 고향도. じゃあこの宴会の歌に耳を傾けて。이 해충 녀석. 動き回るな。福音が指先に集まった。 사과야, 오늘도 잘 부탁해. 景色を 포기하지 마. 아이들의 비명 소리가 들려? この辺ごめんなさい。手加減するの忘れちゃった。私についてきて永遠の故郷に帰りましょう。 다들 이쪽으로. 아이들의 비명 소리가 들려? 命令を目を凝らせ。これこそがイベリアのデストレッツァ。戦場 포기하지 마. このチェーンソーで真っ二つにされたくなかったらさっさと投降しちゃって。私の声に応える。悪くない場所だ。 금방 끝난다. ちょっと乱暴だけど硬い金属とかシェルターを切り裂くのが好きなんだ。私に指図する。 포기하지 마. 指定の座標に到着。 페어에서도 필사적으로 고개를 치켜 올리려 하는 들풀 같은 모습을 네가 보여줬어. 고마워.